先週末、ベトナムに行ってきましたか？先週末、ベトナムに行ってきましたか？はい。ベトナム友達が病院に入院してですね。はい。ベトナム友達が病院に入院してですね。バイク乗っていて倒れたそうです。バイク乗っていて倒れたそうです。